刑法39条、心神喪失者の行為は罰しない。殺人などの重大な犯罪を起こしても責任能力がないとされて罪に問えない人たちは治療が始まります。一方で家族などを奪われた被害者遺族は置き去りにされた状態です。今年7月、札幌のすすきので男性が殺害され首を切断された事件。逮捕された田村瑠奈容疑者とその両親をめぐっては検察が鑑定留置を請求し、8月下旬から精神科医の鑑定が続いています。鑑定留置とは、精神疾患などで刑事責任能力に疑いがあるときに請求されます。その数は年間500人以上。鑑定の結果、刑事責任能力がないと判断され不起訴または無罪となった場合、医療観察法に基づく治療が始まります。札幌市東区の司法関連施設が立ち並ぶエリアです。有罪の場合は刑務所に収容されます。一方、不起訴や無罪となり治療が必要と判断された場合は医療機関に入院。ここは大学病院が運営する全国初の医療機関、北海道大学病院附属司法精神医療センターです。病室はすべて2階になりまして、全部で20床プラス予備が3床、今21名入ってます。精神科医の加古祐希センター長。ここの黄色いラインから向こうが患者さんのいる病棟という形になります。患者さん入ってきますと急性期のエリアがあって、回復期、社会復帰期ということで退院という感じのイメージですね。治療を受けるのは殺人や傷害、放火などの重大事件を起こした人たちです。治療の内容、退院のタイミングは最終的に裁判所が決めます。心神喪失耗弱でこう医療観察法に回ってくるのか、それとも責任能力があるということできちっと裁かれて刑務所に行くのか、本当にどちらに行くか、本当紙一重だったようなグレーゾーンのところにいらっしゃる方もいますから、そういった方々をケアするときにですね、やはりで実際起こした事件は非常に大きかったり、そこには被害者がいたりとかもしますから。札幌の木村邦博さん、長男の博信さんを殺した男性は刑事責任能力がないと判断され不起訴処分になりました。不起訴になったから今度はその裁判ではなくて医療観察の方の処遇に移って、そこから先は一切その情報については、被害者の方にはお話しすることはできませんみたいな。でそれはもうね、絶対これそれはもう絶対おかしいと思って。札幌の木村邦博さん、朝ね、日課でまず一番最初にやるのは何をするとかね、会ったこととか、最近ではパークゴルフ行ってこうだったよとかっていうのも一応報告はしてるんですよね。9年前、長男の博信さんを殺害されました。担当先生と看護師さんが来て、お気の毒ですけどもっていう、ね、話を聞かされて、病室っていうかそこのね、入ったらまだちゃんと拭いてないっていうか、血がもうずっとあって、びっくりしたっていうよりも、もうなんていうんだろう、もうあまりにもひどい状況で、言葉も出ないというか、何とも、
2014年2月、博信さんは勤務先の精神障害者の自立支援施設で入居者の男性に刃物で首を刺され死亡しました。しかし男性は不起訴処分に。起訴前の鑑定留置で心神喪失の状態であるとされ、刑事責任能力が問えないと判断されたのです。検察としては不起訴にせざるを得ないんですっていう説明をされたんだけども、全然納得がいかなかったよね。司法の下で社会復帰のために医療を受ける医療観察法の対象者となった男性。木村さんは加害者のその後を知ることができなくなりました。被害者そのものに対する医療情報提供については全くね、他の一般の刑事事件の被害者と何ら変わらないはずなので、医療観察法そのものについてね、その視点からちゃんとやっぱり検証して、やっぱり正すべき。刑事裁判であれば被害者は裁判に参加し事件についてを知ることができますが、木村さんにはその権利がありません。どうもどうも。あ、すいません。どうぞ。いわば加害者側の治療を担当する加古センター長は、現在木村さんが理事を務める被害者支援の活動に参加しています。木村さんと出会い、事件には被害者の存在があることを実感したといいます。加害者支援の施設をやっていく上で、やはりその被害者支援といいますか、被害者の視点というのは、絶対やっぱり忘れてはならないなというふうに思ったところであります。それはもううちの施設ができるもう何年も前に木村さんに教えていただいて。心神喪失者の厳罰化ではなく、被害者として当たり前の権利が欲しい、こう語る木村さん。その訴えは国に届くのでしょうか。被害者遺族はなぜ事件が起きたのか、加害者の動機や謝罪しているかなど知りたいと考える人が少なくありません。しかし刑事責任能力なしとして不起訴となった事件の被害者への情報提供は、名前、そして入院か退院か終了か、保護観察署名、そしてこちら担当者との面会回数、この4つだけが紙切れ1枚で開示されるのみなんです。情報開示は加害者の病状復帰の妨げになると考えられてきました。でこの情報すらも木村さんたちの活動が実を結び、ようやく近年開示されるようになったんです。木村さんは息子さんを殺害されたにもかかわらず、精神障害者の支援を続けてきた息子さんの意思を尊重して加害者の厳罰化を求めていないんですが、被害者として当たり前の権利が欲しいと話しています。まず野宮さん、どんな感想を持ちましたか。やっぱりその知る権利ですよね、被害者にとって。おそらく求めて今ようやくでも紙一枚の加害者の情報が開示されるようになったということですけど、おそらく治療をされる加害者のカルテって相当になると思うんです、長期間だけ。そう考えるとやっぱりなぜ家族がこうなったのか、そして家族を殺めた加害者がどうなって最終的に社会復帰という目標があったらどの過程にあるのか、被害者としてはやっぱり知りたいし、その司法精神医療というのは日本で今まだ始まったばかりなので、先ほどセンター長さんも木村さんと出会って被害者の視点を忘れちゃいけないとおっしゃった、あれとても重要な指摘だと思いました。被害者の視点を大切にこの司法精神医療というのも進んでいってほしいなと思いました。平野さんはいかがでしょうか。そうですね、この精神障害っていうことに関しては多分日本って昔からこうタブーな文化っていうようなこうところがあるんじゃないかなと思っていて、やはり当事者にならないと調べたりとかも当然することもないと思いますし、ただいつ当事者になるかがわからないという状況もあるので、本当にこういった報道を通じてですね、やっぱり最初は知る関心を持つっていうところからスタートなんじゃないかなと思いますね。はい、木村さんは現在も国に対してこの医療観察法の中に被害者側の存在を意識するよう求めています。